おはようございます。海に行ったことありますか？今ちょっと鎌倉の海に行ってます。ウェーイ、海です。海のドイツ語はドイツ語なんだとね、あのダスメア、メアメア、ダスメア。だからなんかすごい面白いんだよね。あの英語だったらね、 The Sea、 Sea だけど、あのドイツ語の湖はですね、の湖の方がデアゼーなんだよね。だから海はダスメアで、湖はディゼー。あとね、あのこれね、これこれね、デアストラントデアストラント。あとこう、あ、涙もあるんじゃないですか。涙はね、ドイツ語だとディヴェレン、ディヴェレン。じゃあ皆さん振り返していきます。もうね、ダスメアデアストラントで、あー、ダメだ、ちょうど涙だ、ディヴェレン。あとね、こう天気がいいから、あのダスウェタイストタイグッド。それもぜひ皆さんに、こうね、朝から元気なんだけど、皆さんも朝からぜひ元気で、皆さんに、うわー、das ist voll gutes Wetter, ich bin gerade am Strand. Na, alles klar. Ich bin gerade am Strand und hier ist voll gutes Wetter. まあそんな感じですね。あとはね、海に来て覚えてほしいドイツ語とか、みんななんかありますか？あったらぜひコメントで教えてきてください。あとね、そうだな、あの、あ、涙。あ、そうそう、朝からなんかサーフィングしてる人いっぱい見かけるんですよ。で、サーフィングはドイツ語だとね、似てる。Das Surfboard。ドイツ語だったら、man geht surfen gehen。Surfen。Surfen。私はまあサーフィングしないんだけど、まあ、もし海に。うちだったら普通にこうね、散歩したりするんで、ich gehe am Strand spazieren。まあ皆さん海に行ったら何をしますか？ぜひコメントで教えてきてください。Bis zum nächsten Mal. Tschüss!